しんちゃお、こんにちは。まだまだ残暑が厳しい今日この頃。いかがお過ごしでしょうか。ペロと申します。ただいまお昼の2時。天気は曇り。首都高速、湾岸線を走行中。羽田空港から成田国際空港へ向かっております。今回はお盆休みの連休を利用してベトナム共和国で7泊8日過ごしたいと思います。予定ですが、首都ハノイで2泊3日、かつての港湾都市エンシェントタウン、ホイアンで2泊3日、ベトナム中部のビーチリゾート、ダナンで3泊4日になっています。私はベトナムはホーチミンしか行ったことがないので、3都市とも訪れるのは今回が初めてです。少し前に一番経験があるタイ王国に行ってきまして、久しぶりの海外旅行ができたので、今回は一度も訪れたことがない街に行ってみたいなと思い、この3都市を巡る旅行を企画しました。旅行の目的はズバリ街ブラです。世界遺産を見に行ったりというよりかは、中華の香りがする首都のハノイ。街中のランタンが可愛いホイアン。ビーチリゾートのダナン。それぞれの街の雰囲気を楽しんで、美味しい食事を食べれたらなと思います。ワクワク。だいたい食事をしているマイペースな動画ですが、最後までお付き合いいただければ幸いです。また数ある旅行動画の中からこの動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。無事到着しました。東京空港交通株式会社の皆様、安全かつ定刻運行ありがとうございます。成田空港へ到着しました。さてさて、今日は夜の7時の便でハノイへ向かいますが、現在まだお昼の2時半。さすがに制限エリアの中に入るのはまだ早いので、タクシーに乗って、昨日の夜ご飯から何も食べていないので、もう腹ペコなのですが、ずっと行きたかったお店があります。こちらのレストランで食事したいと思います。悩みますが、千葉牛の煮込み丼とミニカレーにしました。お味噌汁、小鉢、お漬物そして丼です。ミニカレーも。こっちも美味しそうですな。カレーはデザートにさせていただきます。いただきます。初手のお味噌汁を飲んで。揚げナスを。ただでさえ美味しいナスが油吸って、そして、焼かれている麺がめちゃめちゃ香ばしい。千葉牛は初めてですが、どんな味なのかな。おお、これは、個人的な感想ですが、高級牛すじ肉を煮込んだような味わい深さです。柔らかさも油でプルプルなんじゃなくて、肉の、繊維と繊維がきめ、細やかで柔らかいです。肉の繊維のミルクレープみたいなお肉ですな。初めて食べたけどこれは美味しいなぁ。今からカレー食べるけど、カレーに入れて食べたいお肉です。こちらのレストランですが、JAL のことが大好きな先輩に教えてもらったのですが、JAL 直営のレストランで機内食を食べることもできます。お店のスタッフの方が CA さんの制服で接客していただきました。というか、多分 CA さんが陸の上で接客をしてくださっているのだと思います。閉店ギリギリの到着だったのに、ホスピタリティ溢れる接客でした。ありがとうございます。卵を絡めて。千葉牛と卵、タンパク質とタンパク質の共同作業。そしてミニカレー、500円を。口に入れた瞬間私は野菜畑に迷い込んだような錯覚に陥りましたよ。めちゃめちゃ野菜がフルーティー。玉ねぎの甘さですかね。
洋風カレーの極みみたいなルーです。時間差でやってくるほのかなスパイスの辛さも刺激的だけど爽やかです。そして牛肉がめちゃめちゃトロトロで口の中でとろけるやつですね。ミニじゃなくても余裕で食べれますね。合間合間に食べるらっきょうも福神漬けもいい箸休め。食事終わった後に店内を見させてもらっていまして、店内にギャレーがあったり、ダイキャストモデルのおもちゃの飛行機があったり、今にも飛びそうな躍動感。陸にいながら空の上の非日常を楽しめるレストランですね。ごちそうさまでした。それではタクシーで成田空港へ向かいまして、到着しました。チケット発券してきます。チケット発券できました。一見連休初日の割には人がいなさそうですが、手荷物検査が、これは200人待ちクラスですな。でも私はビジネスクラスなので、ファストレーンを使います。出国できました。制限エリアのカルティエからスタート。関空と違って、たくさんのお店が営業しています。免税店でタバコを買いますよ。私が吸えるタバコが売っていてよかったです。ANA のカウンターで聞いたら、乗り継ぎの利用が今はめちゃくちゃ多いらしいです。こことか、日本人らしき人いませんもんね。まだ搭乗まで3時間くらいありますので、エスカレーターを登って、ANA ラウンジでゆっくりしましょう。うわぁ、めちゃめちゃ人が多くて、椅子を探すのも一苦労ですね。とりあえずなんか食べます。噂のカレーを取ってきました。それと唐揚げも、全体的に茶色いなぁ。いただきます。さてさて、いや顔でもさっきのギャルカレーと比べてしまいますが果たして。おお、こちらはギャルカレーと比べるとマイルドで一晩寝かしたカレーという印象です。辛さは控えめで、もりもり食べたくなる美味しさです。北斗神拳伝承者で例えると、JAL がラオウなら ANA は時ですね。唐揚げをカレーに入れて、唐揚げカレーにしました。サクッと衣がジャンキーで美味しいですね。最後はコーラゼロでフィニッシュ。ごちそうさまでした。シャワーの順番待ちまでもう少し食べておきます。唐揚げといなり寿司。これは決して愚痴や文句ではないのですが、急にお客さんが増えたからでしょうが、ラウンジ内がかなりカオスな状況でして、飲み物に入れる氷がないタイミングや、グラスがないタイミングがあったり、飲食禁止の喫煙エリアでビール飲んでる外国の人がたくさんいたり、マスクをいつまでつけるか論争もありますが、マスクなしでずっと話をしている外国の人もいるし、私の中で ANA は一番信用している航空会社だし、一番好きな航空会社なので、うまく言えませんが外国の人もルールを守って利用してほしいなと思いました。そしてスタッフの皆さん、本当にお疲れ様です。と、愚痴っぽい話で申し訳ありません。2時間待ちでやっとシャワーの順番が来ました。おお、これが ANA ラウンジのシャワー室ですか。サーキュレーター、時計、ドライヤー、厚手のバスタオル。資生堂のクレンジングオイルも置いていますね。シャンプーも高そうなシャンプーです。
さあシャワー浴びましょう。うひょー、めちゃめちゃ気持ちいいですよ。シャンプーを手に出して頭を洗います。高級化粧品の香りがします。それではじっくりシャワーを堪能させていただきます。ペロペロワールドトリップ。ありがとうございました。それでは時間なので、搭乗口へ向かいましょう。一応、成田空港の ANA ラウンジを利用される際の注意点として、人が多いとミールがなかったり、グラスや氷がなかったりするタイミングがあるかも。シャワー利用は2から3時間待ちすることもあるかも。少し前までプライオリティパスで ANA ラウンジを利用できたみたいですが、混雑している時は入室を断られるかも。当たりですかね。私も次回利用するときは、もっと時間に余裕を持って利用したいと思います。それではいよいよですね。私はビジネスクラスなので2番目のグループで搭乗です。ちなみに今回ですが、航空券は6万3000マイルで取れたので、航空券にはお金払っていません。サーチャージはかかるので、往復2万円ぐらいだけそれだけです。貯めててよかった ANA マイル。この飛行機に乗るところが旅で一番ワクワクする瞬間ですね。座席ですが、ボーイング 787-7A。スタッカードタイプの座席です。座りました。大きい液晶。そして足元も広いです。ヘッドホンはパナソニック製。スリッパ、枕、毛布。左の黄色いやつは、私のパスポートケース。充電は USB と 100V 電源。オレンジジュースをいただきました。テーブルはスライド式ですね。めっちゃでかい。それではぼちぼち飛ぶみたいです。夕暮れの空に NH897 便。19時25分定刻より30分遅れで無事離陸しました。食前酒ではなくて食前炭酸水をいただきました。滋賀県上空、高度1万1582メートルで乾杯です。空気が乾燥してる機内で飲むペリエはいつも以上に美味しいぜ。ナプキンを引いていただきまして、おかきを食べたいと思います。シャワー浴びた後なのでおかきの塩っぽさが染み渡りますね。そしてペリエで流し込む。ちなみに機内食ですが、和食と洋食を選べます。和食だとこんな感じ。牛肉香味味噌がメインみたいです。洋食だとこんな感じ。鶏肉のソテー、クリーミーマッシュルーム。それかシーフードと野菜のタイ風カレー。飲み物はこんな感じ。ワインだけでもこんなに種類あるんですね。味がわかる人だと、飲み比べできて楽しいでしょうね。私が気になっているのは右上のアルゼンチンワイン。ズームします。トラキチェ、メダージャ、レッドブレンドメンドーサ2017。明日のジョーのラスボス。ジョーを真っ白になるまで追い詰めたホセ・メンドーサと同じ名前です。ってことで食事は洋食にしました。前菜はわさび香るアボカドサラダとローストビーフ和風ジュレとともに。メインは鶏肉のソテー、クリーミーマッシュルームソース。あとはパンとバゲットとトマトパンです。上のやつは多分デザートです。いただきます。
まずは前菜から。トマト、枝豆、ヤングコーン。食感とみずみずしさで選ばれた精鋭部隊です。そしてローストビーフ。中にアボカドのポテサラですか。ローストビーフにポテサラとジュレを包んで、パク。わさびの辛みとじゃがいものみずみずしさが、お手手つないでフォークダンス踊っているぜ。そこには風ジュレはだしポン酢みたいな感じかな。これがローストビーフと合うんですよね。アボカドの風味もいいですね。この組み合わせの美味しさ忘れません。そしてメインディッシュのチキンのソテー、クリーミーマッシュルームソースです。まず驚くのが皮がパリパリで、機内の調理でこんな料理できるんですね。クリームソースの優しい風味にマッシュルームのしょっぱいコクがたまりませんね。パンもいただきます。この赤いやつはトマトフォカッチャ。微妙にトマトの風味がするような気がします。ソースつけましょう。クリームとトマトが合わないわけないんだよな。バゲットはバターでいただきます。デザートですが、ラクテシトロンって書いてましたがどんなデザートなのかな。見えやすいように左手で食べますね。レモン風味のクリーム。チーズクリームっぽいようにも。酸味が効いて初夏のような爽やかさのデザートです。もうちょっと掘ってみますと。今度はチョコレートのクリームでそこはクッキーみたいになってますね。こっちはチョコクリームが強烈で秋の台風のようなインパクトです。初めて食べたデザートですが、天使のように繊細で悪魔のように大胆なデザートですな。そしてブラックコーヒーをグビッと。最高のコンビネーションです。ANA のビジネスクラス機内食は初めてなのですが、めちゃめちゃ美味しかったです。このプレートの MVP をあえて選ぶなら、ローストビーフ。お前がナンバーワンだ。ごちそうさまでした。あと2時間。まだ折り返しですね。他のお客さんはみんな寝てるか映画見てますね。とりあえずやることないので、タンドリーチキンのサンドイッチをお願いしました。パンが冷たいのが少しもったいないですが、カレー粉っぽい風味のチキンが美味しいですね。ごちそうさまでした。やることないので、ベッドをフラットにしてみました。180センチメートルの私でも余裕で足伸ばせます。今武漢の南ぐらいですね。さすがにお腹いっぱいになったので、こんな感じで今日の脚本を書いています。私は忘れやすい人間なので、旅行の空き時間にこうやってメモしています。さてもうすぐハノイに着きそうですので、最後の飲み物を、コーラゼロにしました。レモンを添えてくれる心遣い嬉しいです。暗いからわかりませんがいよいよ着陸です。無事到着しました。ANA の皆様安全かつ定刻運航感謝いたします。いや4時間半のフライトでしたが、快適すぎてあと8時間ぐらい全然乗れそうなフライトでした。ありがとうございました。青材のお姉さんが迎えてくれて、Y がトップなので一気に入国しますよ。あ、やっぱり行列ですよね。30分くらいで入国無事できました。なんか、ホーチミンのタンソンニャット国際空港に作りが似ていますなぁ。おっしゃー、
タクシー攻撃の空港出口に行きますよ。湿気が強烈ですね。この風、この肌触りこそベトナムよ。相場は2000円から2500円ぐらいですがなんぼか聞いてみましょう。アコースティックホテル&スパ。Do you know? Acoustic hotel. How much? 80万ドン。5000円はさすがに高すぎるな。友達からその半額って聞いたぜ、って伝えました。なんやかんや40万ベトナムドン、2200円で折り合いがつきましたよ。私は海外の初めての土地でタクシーに乗ると Google マップを確認します。変な方向に連れられていないか確認するためです。そして動画を撮りたいとか適当なことを言ってできるだけ助手席に座ります。なんかあった時に制することができるのと牽制になるからです。疑っているわけではないのですが、何かあってからでは遅いので、失礼にならない程度で自衛のために気を配ります。それにしても成田は曇りでこちらは雨ですか。私は本当に雨男です。車で40分ぐらい街中へ行きまして。バイバイ。バイバイ。今回こちらのホテルにお世話になります。Thank you, thank you. チェックインも無事終了しました。夜の12時になりましたが、やっとホテルへ到着しました。ベルボーイが荷物を運んでくれます。お部屋チェック。なんというおしゃれなお部屋なのでしょう。お部屋は少し狭いですが、ベッドはキングサイズかな。テレビはサムスン。お水は2個まで無料です。水回りはバスタブがなくて、シャワーはあります。石鹸や歯ブラシもありますね。窓の外は小さなベランダ。外は暗くて見えません。強いて言うなら、ダイキンのエアコンがちょっと古いぐらいかな。晩ご飯食べに行こうと思ったんですけど、さすがに移動距離が長すぎて疲れたので、お休みさせていただきます。おやすみなさい。初日のリザルトはこちら、飛行機の移動距離 5275km、9時間30分。いやーとんでもない距離です。さすがにちょっと疲れましたね。食事代ですがドン。食費はこれぐらいしか使っていませんね。あとはラウンジと飛行機だったので無料です。移動でほぼ1日終わりましたが、たくさん美味しいものを食べれた1日になりました。明日はハノイの街をプラプラしたいと思います。それでは失礼いたします。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。もし動画が面白ければ、チャンネル登録、お願いいたします。